はい、マグマグマグロンと申します。はい、今回製品版の方をいよいよプレイということになるんですが、もし1個前までにやっている体験版と内容が同じである場合はストーリーが楽しめます。ちょっとスルーしたいと思います。主人公をうまく操って自由へ。前回はいろいろあったんですけど、あんまりまあ普通にストーリーやりましょうね。新しくニューゲームと主人公と簡単な難易度、主人公と危険な悪夢、ノーマルからやっちゃダメなのかな。なんでイージーが最初だったの。主人公と簡単な悪夢に挑みます。ノーマルで大丈夫だと思うんですけど、ノーマルでやります。定番の味がお好みならこちら。シンプルな形の石が。それではキャサリンフルボディの世界をじっくりとご堪能ください。はい、じゃあここから先石田ルーなんかは多分体験版と同じだと思うので、ここら辺は多分カットすると思います。もしかしたらここから見せてるかもしれないですね。設定でちょっと明るさを最大にしてあります。前回よりちょっとオープニング違うかもしれません。トロフィー獲得すべての始まり。このトロフィー取ったところだけ映すか。始まりなんですね。難易度をねノーマルにしてるから石が落っこちていきますね。やべえ。ああいう暗いシーンが多いからな。やっぱり明かりはちょっと設定で、マックスまで明かりをちょっとつけちゃってますので、ちょっとね体験版の時よりも映像が明るいかもしれないですし、ああしまった、シルバーになっちゃった。近藤の生還おめでとう。さあ新しいゲームの始まりだ。せっかくなら次からもちょっと高くしてあります。扉の先にとびっきり面白いものを用意してあげよう。明日の夜再会が楽しみだね。はい、まあ多分カットだと思います。ここは体験版になかったかな、もしかしたらね。あ、じゃあこっからかもしれない。夢、ガラケー。はい、もしもし。はい、知ってます。今日のレビュー俺も参加っすよね。マジですか。あ、いえバグだと思います。いえ大丈夫です、今出ます。はい、あのすみません。はい、というわけでね、体験版になかった部分が出てきちゃったので、こっからゲームスタートしていきたいと思います。ここは体験版にあったけどね、もうここからは全部取りますか。怖い。ねえ聞いてる。ねえってば。ちょっと聞いてんの。ああうん、なんか疲れているみたいだけど大丈夫。さっきからぼーっとしてるし。ああごめん、仕事朝からだったから。やっぱね黙っちゃいますよね。あ、このパートでもこの映像になるんだ。ずっとムービーかと思ってた。それより手当とかは出んの。
手当て？休日出勤のに決まってんでしょ。まあ、いや、特には。特にはってつくこともあんの？いや、ないけど。ないんじゃない。ほら、ニコ。甘党なんですね。キョさん、死ぬ夢とかって見たことある？死ぬ夢？死にかけたとか？いや、死んでく夢、殺されてくとかでもいいかな。ないかな。殺す夢ならあるけど。え？怖い。君らしいよ。ちょくちょく出てくるこのアリンコ。何それ。ねえ、私たちさ、何年目だっけ？え？そういや、何年になるんだ。嘘、長いから分かんなくなってるよ。あー、どうだったっけ？こっちが聞いてんのに。最近さ、やたら親が電話してくんの。どうしてんだって。すげえ喫茶店だな、おい。年だし、心配みたいでさ。仕事忙しいのは分かってくれてんだけど。うん、別に今のままで楽なんだけどな。まあ、なんていうか、楽なのが一番じゃん。先のことなんて分かんないっつうか。まあね。なるほど、ヴィンセントは砂糖を2個入れるようですね。ただそのケーキは私にも食べさせてください。まず一人目の犠牲者。一人暮らしの若い男性がまるで高齢者の孤独死のような状況で発見されたこの事件、詳しい死因はまだ特定できておらず、警察では事件と事故の両面から捜査するとしています。なお警察は始まってるから。おい、さあビール2つで。はい。まさにさ、最近やたら親が電話してくる。何も気にしてないって言ったんだ。ウェザーだろって普通ねえ先輩。それってどうなの？つうか先輩はまた当たっちゃってくださいよ。いいって嫌なんだよ。ああいう、あ、それって結婚しろって意味じゃないの？やっぱそう思う？他にないだろ。そうか、結婚な。ガキの自分からお前とも長いな。いや、待てってジョニー、まだ決まってないから。彼女との結婚嫌なのか？そうじゃねえけどさ、大事だし一緒にいたいけど、なんつうか結婚はまだいいんじゃないのっていうか、わかんだろ、今がお互い気楽っつうかさ。お互い？それっぽいこと言ってたんだって。今も仕事第一ってか、もともとやりたいことをやってくタイプなんだよ。知ってんだろ。いつまでもそうってこともないだろう。そういうんじゃねえ。ガチャガチャ雑音が入ってるかもしれない。大体独身のお前に言われたくねえし。いや、俺は結婚は運命の相手とって決めてるだけだ。お前とは違う。今の彼女にも結婚する気はないって言ってあるんだ。いやー、運命の相手に会えなかったら、そのジョニーだったらする気はないね。当然だろ。強いな、この人。さすがっす先輩、ほんと。お、面接どうだった？マスターさん、とってもいい人でした。明日から来ていいって。もう落ち着いたのか？はい、すっかり。店長に変なことされなかったっすか？ねえ、ちょっと。じゃあまた。それより聞いたか、ポールの話。死んだってやつ。は？死んだ？え、ポールってあのポール？ああ、離婚したって話は聞いてたけど、元気そうだったからな、驚いたよ。なんで死んだんだ？事故か？いや、朝部屋で死んでんのを母親が見つけたらしい。朝って、それ。ああ、原因不明って話だろ、ニュースになってるな。怖え、マジっすか？明日の朝俺たちも死んでたりしてな。バカ、やめろっての。またでっち上げて騒いでるだけでしょ。偶然っすよ、ニュースとか。ったく、トビーは能天気だな。
そういや、あ、トキはビール飲んで。実はガキん時以来の寝小便かもしたんだよね。よく言っちゃうね。あれ確認してたのそれだったのか。ま、内容はよく覚えてないけど。うわ、お前いくつだよ。32。知ってるよ。なんか聞きたくねっす、その話。うるせえよ。マジ怖かったんだ。おい、まだいるよ。もう帰るの？なんか今日帰りたくねえんだよ。ならキャサリンに来てもらえよ。昼間会ったばっかだよ。それにこんな話また心配かけちまうし。ああ、たく、こんなやつのどこがいいのかね。ていうか悪い、明日早いんだ。まあ飲みすぎんなよ。つうわけっす、先輩。悪いっすけどお先っす。うん、じゃあまたな。はい、というわけでこれであれですね、バー一人モードになりますね。あ、エリカ、あの子雇ってもらえたみたいだな。記憶ないのに放り出せないでしょ。素性は謎だけど悪い子じゃなさそうだし、ジョニーも言ってたけど、あの子なんか危なっかしいっていうか、ほっとけないわ。追われてたとか言うし。っていうか誰に何で追われてたのよ。それが全然わかんねえみたいでさ。そんなことある？ちょっとよく聞いといてよ。今回はこのエリカパートなんてあったらいいな。はい、大丈夫みたいです。続いちゃった。あの、ありがとうございます、助けてもらって。それから部屋も仕事も何も覚えてなくて、あの時本当に怖かったので、優しい人に会えてよかったです。よせって、ただの成り行きだよ。それでもヴィンセントさんは命の恩人です。ヴィンセントさんのためにも明日からここで一生懸命働きますね。よくあるめよ。まあでは時折携帯電話に着信があるぞ。じゃあちょっと一旦ここで動画切ります。はい、というわけでちょっと途中カットしてるのは体験版でね、同じシーンがありました。あのメールのねやり取り、ケイキャサリンとのメールのやり取り、そして電話を取ったりとかね、そこら辺は同じなのでそのままカットします。でこの声でいきます。もうこんな時間か。ここまでの物語を体験版の時は出なかったけど、多分ここからCキャサリンの方が出てくるんだと思うので、ここからお伝えしていきたいと思います。まずセーブしてくださいっていう字が出るとは思わなかったね。さあ来るかな。あの隣のねお客さんとかもね一応気にした方がいいんだよね。どういう飲み物の右にあるの？あ、リーゼントのと後輩、あれもね、あのお客さんたちもね気にした方がいいですね。あ、ここでCキャサリン出てこないんだっけ。だったらまたここもカットだけど。あ、出てこないんだ。まあでもここはやっぱりあの動画のつなぎ的にあった方がいいから、ここは残しておくか。はい、じゃあまたあのゲームパートの部分はカットしようかな。前回やってるので。新しい出会いか。おや、特に記憶を失った迷い子気になるね。どうでもいいけど、なんか名前が出てるけど、迷い羊が囚われた
運命の牢獄さ。これ何、今遊んでる人たちのやつ。そういうこと、今日の死亡者数。そんなの出るんだ。ここって昨日の続きってことか。何なんだ。確かバーに女の子が来て、その後、あーくそ思い出せねえ、どうなってんだ。はい、じゃあというわけでここをね、あ、これ体験場が違うかな。同じなら昨日の死にか。あ、違うね。その声、昨日の。いいか、ひび割れた石には注意しろ。何度か乗ると崩れちまうぞ。マジか。ひび割れた石や動かせない石など、石には特殊な効果を持つタイプが存在する。初めて見る石には注意しよう。はい、じゃあこっからはやっていきましょうかね。まあ、まずがうまくいかないシーンもお見せすると思うので、一回はね、あのやられちゃうのも皆さんにお伝えしようかな。石にぶら下がれるだろう、こいつが結構役に立つはずだ。歩いて行けるルートが見つからないときはぶら下がった状態になって探してみよう。石を引いたときに自分の足場がなくなるとぶら下がり状態になる。ぶら下がり状態なら歩いて行けない場所にも簡単にたどり着けるぞ。と、あ、なるほどね。こういうのをいちいち覚えとかないといけないですね。よし、よし、ゲット。まだ生きてるみたいだな。先が見えないときは周りをよく見回せよ。石を引かなくても足場がない方向へ飛び降りれば簡単にぶら下がり状態になることができるぞ。ぶら下がり移動はとても重要なテクニックだ。これを機にしっかり身につけておこう。ここで下を押して、こういうことですよね。よし、ゲット。あ、なんだこれ、これ何、隠しちゃおう。なんか人がいる。これ何、手に入れるとゴールに到達するまでの間、アンドゥーの上限数が一時的に増える。見つけたらできるだけ手に入れておこう。はいよ。これ魂何、これ魂、これ魂何。よし、ゲット。よし、なった。よし、ゲット。絶対逃げ切ってやる。え、これ何、これ魂は何だろうね、ちょっと分かんないですけど。オープニング。ああ、落ちてっちゃった。もしかしてお困りですか。今ならアンドゥーで巻き戻せますよ。あ、巻き戻したいです。よし、よし、ゲット。よし。よし。あ、そこで死、ここで死にましたってことかな。よく頑張ったな。上の踊り場で会おう。そこにみんなもいるからな。みんなって誰だよ。 おい待ってくれよ。チェックポイントを通過すればそこからリトライが可能になる。見つけたらできるだけ通過しておこう。あ、これがチェックポイント。よし、ゲット。これこっちからも行けるのかな。まあいいよ、分かんねえ。よし、ゲット。おお、何があいつ。おっと、ゴールクリア。じゃあちょっと一旦ここで動画切ります。それじゃあクリア。よし、これ枕はずっと手に持ってなきゃいけないのかね、あれ、ヴィンセントは。はい、クリアー。なかなかやるじゃないか。どうやら生き延びたらしいな。誰だ、羊。そう見えるか。
俺にはお前が羊に見える。他の連中もみんなだ。その声、さっきの。お前何者だ？ここは一体どこなんだ？さあ、こっちが聞きたい。ただ一つ確かなのは、俺たちは逃げなければ殺されるということだ。殺される？ここを一度でも見たが最後、毎晩のように来ることになる。毎晩？嘘だろ。ここにいる全員が同じ運命なんだ。死にたくなければ登るしかない。上へ登れば助けるのか？確証なんてない。だが向こうを見てみろ。金があるだろ。まるで聖堂だ。聖堂？一番上までたどり着ければ生きてここを逃れる道があるのかもしれない。助かるってことだな。だから確証はない。そうとでも信じなきゃ正気でいられるか。ここじゃ冷静さを失ったやつから死ぬんだ。死ぬとかもう勘弁してくれ。言う通りにするから助けてくれよ。いいか、ここから先は自分で上を目指して逃げるんだ。俺はもう行く。そんな、待ってくれよ。お前も急げよ。おい、マジかよ。はい、というわけでね、貴重なので記録したり、他の羊と対話したりできる。羊たちに積極的に話しかけてみよう。アイコンがピンクの時は新しい話が聞けて、グレーの時はこれ以上話すことがないサインだ。親切設計、これはね、多分前回聞いてる可能性があるんでね。誰を蹴落としてでも生き延びてやる。邪魔すんならてめえ。あ、そうだね、これを聞いてるね。次使ってみたいですね。私たちこれスライドと多分ピラミッドを教えてくれる人だよね。私たちこんなの俺が見つけた。教えてくれ。よし、これ前回多分あの体験版で聞いてるんで、伸ばしちゃいます。次は下の石を横にずらすのだ。知ってたぞ。とにわっこ聞けかなり。まあ、覚えておきましょうね。新聞記者とリーゼントで特徴がはっきりしててね、わかりやすいからね。死にたくない。とりあえず落ち着けって。そういった、そんな俺同じのはもう全部ここら辺カットしてもいいかもね。どこだ、こってか。次使ってみたいですね。あんたこんなところでもと言う。君はどうせそれな。なんなんだ、なんも。はい、というわけでね、あの中身は全部同じだったんで先行きましょう。で、ここの面を多分あのやってるんですよね。そっちの部屋。まずは座りなよ。ダメみたい。久しぶり。いや、ここでは初めましてか。国会の部屋へようこそ。お前誰だ？管理者とでも言っておこうか。この新たな悪夢の世界はね。しかし変化の気配が強くなったな。あんた向こうの世界で何をしたんだい？まあいい、どのみちあんたたち子羊はここで死ぬ運命にある。は？ふざけんな。でも殺す前に命の価値を確かめたい。だから質問に答えてもらうよ。第1問です。あなたが恋人に求めるものは何ですか？自分の気持ちに近いと。これはもうね、前回やってるんでそのまんまやります。あんたそっちを選ぶんだ。それぞれなもんだね。何者なんだ？全部お前の仕業なのか？言ったろ、僕はあくまで管理者だ。あんたをここへ落とした奴は別にいる。ちなみにあんたの知ってる人だ。みんな腹の中では何を考えているか分かったもんじゃない。真相を知りたければ生き残り考えるといい。あんたの周りで何が起きているのか。じゃあ次の試練に向かおうか。
いってらっしゃい。何なんだよ今度は一体。あ、4分の3が中身だって言ってますね。さあ今日の死亡者あ、アッシもいるね、一人。おっ、まだ続くのかよ。はい、じゃあ、ま、ここが多分あの体験版でやってると思うんで、ここをね、じゃあよし、カットしてっていう感じになるのかな。よし、はっ、よし、はっ、よっ、おなかなかだな。よし、ゲット。ふっと。落ちる。ちょっと。ちょっと。間違えた。ふっと。ちょっと。ちょっと。ちょっと。ふっと。少しは慣れるかよ、こんなのは。とっとと先行かないで助けてくれよ。悪いがこっちも必死なんだ。そうだ、登っている途中不思議な道具が手に入ることがある。道具？なんだか知らないが覚えとくよ。アイテムは一つしか持てないが、使い方次第ではとても役に立つ。使いどころを間違えてもアンドゥーで巻き戻せるので積極的に活用していこう。よし、白い石を使うと足元に 3×3 の白い石が石を引けないような狭い場所でも足場を作ることができるぞ。 よし、ゲット。でも困ったときはアンドゥーすると良いかもしれません。ようやくか、あと少しだ。ちょっと黙っちゃうね。 あいつ邪魔だな。あいつが余計なことしないといいけどな。どうしたらいい。どうやっても登れないときはアンドゥーで巻き戻すのも手ですよ。よし、ゲット。邪魔だ。他の奴らもちらほら見えてきたな。ここからは争いも激しくなる。ここは弱肉強食の世界、譲り合うゆとりなんかない。とにかく何が出てきても焦らず慎重に登ることだ。何なんだよここは。どこまで続いてんだ。さあな、こっちが聞きたい。数字がいい。よいしょ。あ、これでもう上に行けるんだね。最短で行くんだったら右の方がいい、ルート的にね。よし、ゲット。押せる。あ、行けるね。重いけど。なんでか。よし、ゲット。よし、ゲット。よし。おお、なんだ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 。びっくりした。あ、いつやるな。クリアなんだけど、アイテムもらってからクリアしようかな。よし、ゲット。よいしょ。もう一回あるんだっけこれ。お前か、生き延びたようだな。あんたか。
そっちも無事だったんだな。なんとかな。しかしここまで来る間に何人が命を落としたやら。何人って？前に言ったろ、ここではなぜか自分以外は羊に見えてしまう。ここの羊たちは本当はみんな人間なんだ。おそらく何か理由があって連れてこられてるんだろう。理由？なんだよ理由って。なんだってこんな目に。さあな。ただなんとなく心当たりはある。心当たり？憶測の話はよそ、混乱するだけだ。今は次のことを考えた方がいい。そろそろでかいのが来そうだって噂してるやつもいるしな。気をつけろよ。でかいの？もっともお前は随分慣れてきたようだ。もう俺が教えてやれることはない。そんなことないって。もっといろいろ教えてくれよ。運が良ければまたどこかで会おう。じゃあ待ってくれよ。いずれね、ストレイシープで会えるかもね。はい、というわけで石を登る技の情報が手に入る。闇雲に石を動かしても脱出は不可能だ。ここで登り方を学んでいこう。学んでいこう。ひらめいた技は羊たちが貴重台にメモしてくれているぞ。はい、というわけでどうしようかね。この会話を聞いたら終わりかな。さっき見つけたんだけどよ。おー、お前、教えて。前にあったか。俺が見つけた技で生き延びやがったんだ。うん、そうです。なんか教えてくれ。いろいろ教えてくれよ。よしよし、またグレートの技を教えてやる。引っ掛けについて説明をしよう。引っ掛け。これは足場を広げるときに使える石の押し出し方の一つ。端っこなど真下に何もない場所まで石を押していこう。押すんだね。石と石を辺で引っ掛ければ足場を作ることができるぞ。どうだ、俺ってナイステクニシャンだろ。それだけじゃ厳しいと思います。こんな技も覚えないと。引き出し檻について説明をしよう。引き出し檻。登ったのに上で詰まってしまったときは石を引いて降りていこう。うわぁ、階段を作りながら降りていけば一気に上まで登ることができるぞ。なんだそりゃ。お前は知ってた？知ってたぞ。ああ、知ってるよ。オーケー、覚えたことは直ちに教えろよ。これは本部長命令だぜ。見つけた技は本部長だったんだ。にメモっておくからよ。困った時は見てみるのも手だぜ。はーい。はあ、これどのぐらい続くんでしょうか。本当、この踊り場があるということはこの先もあるのでしょうし、まさか明日も明後日もとか。祈ることは三度エッジ、うん、覚えておきましょう。二度あることは三度エッジ。モンスターだ。もじゃもじゃの毛が襲ってくる。目覚ませ。そんなのどこにも。いやー、もじゃ毛が喋った。お前もな。こいついつも寝転がって。羊だ。死んだ。フリだ。いや、俺は羊じゃないぜ。というか、ここの羊は全員人間らしい。マジか。マジか。マジか。俺、さっきのとこで羊を2匹も突き飛ばしちまったよ。さっき私も突き飛ばしちゃったよ。さっき目の前にいた羊が落ちて、あの断末魔が耳から離れない。離れないんだよ。なら、次はあんたが断末魔をあげるのか。ここにいても崩れて死ぬぞ。なんだあの石の動き、意味が分かんねえよ。どうしたらいいんだよ。あんた助けてくれよ。とにかくいろんな登り技を使って乗り切るしか。登り技ってなんだ。何でもいい、教えてくれ。そうだな。だったらこっちも教えるのね。こういうのは役に立たないか。トルネードについて説明をしよう。複雑に石が積んであっても落ち着いて一つずつ引き出していこう。時には左右に移動して竜巻のようにうねって降りるのだ。階段を作ったら一気に登ってしまおう。お前思いつかないよね。そうやって登れんのかよ。本当だよ。あんたマジすげえな。もう少し行けるかもしれねえよ。
あんたが教えてくれた登り方忘れないように復習してるんだ。また今度ね。悪い、急ぐんだ。はい、次。さっき俺を突き飛ばしたのはおめえか。羊の分際で生意気なんだよ。次はてめえを落としていくからな。おい、ここの羊たちはみんな人間だって話だぞ。知ったこっちゃねえよ。自分が助かるのが一番大事だろ。よくねえよ。いいとか悪いじゃねえだろ。生きるか死ぬかだよ。情けかけて死んで誰が褒めてくれんだ。誰がどうなっても俺だけは生き延びてやるからな。よし、次はこいつを突き飛ばそう。お前も俺もダメだ。誰かにはめられた。選ばれた理由ってなんだ。知ってるか。おい、どうすれば助かるんだよ。あんなのもう登れねえよ。俺だって同じなんだ。そんなに分かるわけねえだろ。いいか、行きたいなら登れ。それ以外ねえよ。そうだな。落ち着け、落ち着け。俺ちょっと落ち着いてきた。ありがとな。ヴィンセント、いいやつだね。戦えない命はないんだよ。今度は赤スカーフなんかよ。いや、次も頑張ろうな。羊野郎に励まされてもな。でもな、そうだな、コックやってるよりはちっとはマシか。あ、コックさんなんだね。よく聞こえなかった。ロック、はぁ、んなこと言ってねえ。コックっつったんだ、コック。耳掃除サボってんじゃねえよ。悪い。ロックだ。どうなって悪かったよ、ね、でも耳掃除はちゃんとしとけ。どうなって悪かった。さあ、なんか売ってるのもあるんですよね。あなた、ズバリ初めて見る顔ですね。早速ですがコインは持ってます。ほら、登ってる時に落ちてるでしょ。私にコインを払えば便利な道具と交換してあげましょう。え、ちょっとコインなんかより道具の方がずっと。私はここで金を集めてます。金で買えない命はない。これうちの営業所に貼ってある標語なんですけどね。世の中金で買えないものはない。金さえあれば何事も思うがままです。そして光り輝くコインはまさに金そのもの。それならこの悪夢もコインを積めば助かるとは私の想像ですが。想像かよ。どうしてもステージをクリアできないときはコインでアイテムを買うこともできる。もうアイテムを持っている場合は買ったものと入れ替わるので注意しよう。ただし買い物をするとハイスコアに対するプライズが獲得しにくくなることは覚えておこう。道具が欲しければ今夜のご注文はズバリ。白い石は足元に白い石を作り出せる。持っとるわーい。あ、おかげ買っちゃった。うー、あー、びっくりした。おや、ま、白い石は買わない。つい連動しちゃったよ。危ね。はい、というわけで、じゃあ今回は修羅場までをたどり着きませんでしたね。結局パズルパート2つやって終わりになっちゃいましたね。やっぱそこをね、見たかっただろうけど、せっかくの第1話ですが、申し訳ありませんでしたね。体験版でやってるのはカットしてるつもりなんですけど、多分ね、次のステージが体験版でやってるやつなのかな。まあ、ちょっとね、パズルパートもしっかりやっていきたいと思うので、こういう感じの動画になると思います。ではでは、今回はこの辺で、また次回お会いしましょう。じゃあねー。ちょっとね、なかなか時間が区切れないからね、ちょっとあれかもね、30分超えるかもね。